大失礼。こんにちは皆様。西暦2022年3月3日にはチベット暦2149年の新年ローサロをお迎えいたします。今回は西暦2021年3月から2022年の2月までのこの1年間、チベット暦2148年を振り返り、チベットテレビのトップ10ニュースを特集いたします。それでは皆さん、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法皇はこの1年も平和と希望を広めるべく積極的な活動を続けました。7月、ダライラマ法皇は86回目の誕生日を迎え、世界中で祝福されました。多くのチベット人囚人の健康状態が非常に深刻であることが報告されました。中国政府はチベット人に対する恣意的な対応を強化しています。中国政府はチベットでの宗教弾圧を強化して仏像や僧院を取り壊しました。4月、チベット人と支援者らが釈放を要求し続けているバンチェンラマ11世が32歳になりました。出席から26年です。5月、ペンパツリン出席大臣が CTA の第3期出席大臣に就任して3人の女性大臣らと第16期内閣を創閣しました。深刻なチベットの人権問題に対して世界各地が懸念を表明し続けています。7月、中国共産党100周年についてペンパツリン出席大臣は祝うべきことは何もないとコメントしました。12月、アメリカ合衆国のオリザゼヤ国務次官がチベット問題特別調整官に就任しました。ダライラマ法皇はこのパンデミックの中でも会議、セミナー、会合の主催や法話、弔辞や祝辞の発信などを通して愛と思いやりのメッセージを広め、困っている人たちへの寄付を行うなど積極的に活動を続けています。昨年3月以来、ダライラマ法皇は24回以上にわたって幸福と道徳、そして危機の時代に希望と勇気を抱くことについてなどさまざまなテーマで講演を行い、世界中の市民と交流しています。また法皇はおよそ18回にわたり仏教徒たちに向けてオンラインで法話を催していました。そしてデスマンツツ大宗教ティグナトゥハン氏、ボブドール米国上院議員、デクラーク元南アフリカ大統領などの逝去に際しては関係各国政府の指導者に書簡を送り、自然災害の犠牲者らには祈りを捧げ、弔意を表しました。7月には世界中の人たちがダライラマ法皇14世の86回目の誕生日を祝福しました。この記念すべき日に中央チベット政権は公式に式典を行い、法皇に捧げる文化的なパフォーマンスや歌を披露しました。チベットの伝統的な各宗教派のトップはダライラマ法皇へメッセージを送りました。インドのナレンダ・モーディ首相、アメリカ合衆国のナンシー・ペロシ下院議長、アントニー・ブリンケン国務長官、台湾のセイエモン総統、そして南アフリカのマンゴス・ブテレーシ長司など政界の指導者が法皇の誕生日に
祝辞を送りました。日本、ベルギー、モンゴル、フランス、リトアニア、キャンベラ、ワシントン DC、台湾、ロンドン、そしてインドなど世界各地からのチベット人コミュニティやチベット支援者がこの日を祝いました。ホホは86歳の誕生日に挨拶をしてくれたすべての人たちに心から感謝し、110歳まで生きるという決意を新たにしたとのことです。I must live long as much as life possible. チベット安道州アバ出身の著名なチベット人学者であるゴシラビアツ氏は懲役10年間の実刑判決を受けていますけれども、昨年10月の逮捕以来、中国警察の拘束下で殴打と虐待を受けた結果、現在深刻な健康事態に陥っています。ゴシラビアツ氏は1998年の東国種にかかったと思われる慢性肺疾患を患っていると伝えられています。チベットで最も裕福な実業家の一人で、2003年から中国共産党員でもあるドルチタシ氏は、ラサのドラブチ刑務所で無期懲役の服役中ですけれども、深刻な健康事態にあると伝えられています。5年間の服役後、2月にチベットのガンゼの刑務所から釈放された30歳前後のチベット人のカンプ・リチェ・ニマ氏も、刑務所での拷問と殴打による深刻な健康事態にあると報じられています。チベット自治区ナクチュ県タチェン町で強制的な政治再教育キャンペーンに参加することを拒否したとして、2019年に拘束されたチベット人男性が中国警察の拘束下で殴打された後亡くなりました。名前はノルさん、36歳ぐらいです。中国の高度なオンライン情報規制のため、ノルサン氏の死は昨年までチベットの外の世界には知られていませんでした。ダラムサラを拠点とするチベット人権民主化センターによりますと、チベット語の権利提唱者であるダシワンシ氏は1月18日に SNS ウェイボーの投稿で、前日にチベット自治区カム州優秀市のジェグンド市警察署に呼び出され、3時間近く取り調べを受けたことを明らかにしました。ダシ氏は中国の地方当局が中国憲法と地方民族自治法で保障されているチベット語文化の保護と促進を怠ったとしたため、5年間の服役を立て、2021年1月28日に釈放されました。中国当局は2015年にメッセージアプリ WeChat でダライラマ保護と中央チベット政権などのチベット関係の情報を共有した疑いで、アムド出身のチベット遊牧民ダシギャル51歳の男性に懲役1年の刑を言い渡されました。4月にはチベット自治区ナクチュ市デルグンで亡命チベット人と連絡を取ったとして、数人のチベット人が中国当局に逮捕されました。さらにカム州ガンゼではチベット人約2から30人が逮捕されました。4月にはチベット北東部のアバ県にあるドルツウィック総員の45歳の僧侶コンメイ氏が中国当局に逮捕されました。で、逮捕の理由は不明です。ヒューマンライツウォッチの報告書によりますと、昨年の中国による添付総員への弾圧後、4人のチベット人僧侶に極めて厳しい判決が下されたとのことです。チョギャルワンゴ氏は20年、ロブサン・ソバ氏は19年、ノルブ・ドンドゥフ氏は17年、そしてガワン・イシ氏は5年の刑を言い渡されました。そしてチョギャルワンボ氏は2015年の地震で被災したネパール在住のチベット人に支援金を送ったことで告発されました。チベット人僧侶のテンジン・タルゲ氏は
2022年9月にチベットのセルシュル県で中国当局に恣意的に逮捕かつ拘留され、行方不明になったと伝えられています。逮捕から1年以上経っても彼の健康状態は不明のままです。中国当局は8月、ダライ・ラマ法皇の写真を保管したとして、チベット自治州ガルツェのザワンボで僧侶19名、一般人40人を含むチベット人計59人を逮捕しました。この集団対応に相次いで、10月には中国当局が同地域のチベット人121人を拘束しました。チベット人女性ケルサンドマ氏は、中国当局が拘留されたチベット人への医療行為を拒否したため、危篤状態に陥りました。2年前の2019年7月に中国当局に逮捕されたチベット人作家であるロブサン・ノルドゥ氏は、裁判を受けることなく中国の刑務所に拘留され続けています。また、情報筋によりますと、チベットのナクチョに住むトゥンルプというチベット人男性が刑務所での長期間の拷問による怪我に苦しみ、瀕死の状態であることが報告されました。情報筋によりますと、中国政府は昨年12月、チベットのカムダンゴで高さおよそ30メートルの仏像や僧院を取り壊し、45個の巨大なマニ車の撤去など、文化大革命さながらの状況を作り出し、チベットでの宗教弾圧を強化したことが確認されています。解体に関する情報を共有したと疑われたチベット人およそ12人が恣意的に逮捕かつ拘留されています。この地域の他の4人のチベット人は、団子僧院の高さおよそ9メートルの弥勒菩薩像の取り壊しの写真とビデオを所持していることが判明して、1月に逮捕されました。そのうち1人、タシドルチ氏は団子の騒乱に関する情報を発信した罪に問われています。昨年7月、甘肃省で起きた同様の事件では、地元当局がカルマルというチベット僧侶を強制的に閉鎖し、僧侶と2層に装衣を脱ぐよう命じました。さらに中国政府は、チベットのアムド地域のソロのすべてのチベット人共産党員と幹部に対して宗教活動に対する厳しい禁止令を課したそうです。この禁止令はすべての党員に対して家庭でも宗教活動を控えるように要求し、それによって彼らは自宅の仏壇や神棚を取り至ることを余儀なくされました。ナクチュのチベット人はオンライン活動の監視を強化されています。ナクチュの公安局はデジタル監視部隊を設立して、地元のチベット人の日々の電話、ソーシャルネットワークサイトやチベットグループでの共有内容を含めたあらゆるコミュニケーションをチェックしているのです。2021年4月25日、世界中のチベット人とチベット支援者が世界で最も長く政治犯として拘束されているパンチェンラマ11世現代主義ニマ氏の32歳の誕生日を祝いました。米国国務省は中国に対してパンチェンラマの所在をすなわちに明らかにするよう要求しました。6歳の時に行方不明になってから26経過しました。米国国際宗教の自由委員会は中国政府に対して両親の就任の一人である現代主義ニマ氏を解放するよう再度要求しました。ロシア連邦、ウクライナ、カザフスタンのチベット人ともコミュニティはパンチェンラマ11世の誕生日を祝い、彼の物語について語り、祈りを捧げました。昨年、新型コロナウイルスが大流行する中、世界中からの数万人の亡命チベット人が一丸となってチベット総選挙に参加し、民主的権利を行使しました。大臣は第16期内閣の出席大臣として宣誓し、
最初の会議ではチベット亡命議会のメンバーによって多数決で承認された3人の女性大臣を指名しました。出席大臣は就任演説では中国政府と接触して双方にとって有益で交渉による非暴力的な解決策を見つけることによってチベット問題を解決するというコミットメントと熱意を表明しました。第17期チベット亡命議会では総議員数45名のうち18名の審議員が選出されました。昨年11月、ペンバツリン出席大臣は第16期内閣の新たなイニシエティブである WeTalk チベット擁護キャンペーンを立ち上げました。このイニシエティブの主な目的というのは、すべてのチベット人がチベットの大義のためにそれぞれの方法で貢献するプラットフォームを提供することにより、世界中の既存のチベット支援キャンペーンを強化することです。中央チベット政権の内閣事務局は中国チベット交渉に関するタスクフォースを開放し、それに代わる常設戦略委員会を設立しました。常設戦略委員会は1月に総会議を開催しました。過去60年間と同様に、今年もチベット国内の人権状況は悪化しています。各国の人権団体、専門家らが懸念を表明して、チベット人やウイグル人などの基本的な権利を侵害しているとして中国政府を非難しました。第46回国連人権理事会では、米国、カナダ、ヨーロッパ諸国が人権活動からの恣意的な拘束について特に懸念を示し、高度弁務官を含めた独立した監視者に意義のある接触をさせるように要求しました。昨年3月にはアメリカ合衆国会員のトム・ラントス人権委員長がグローバル・マグニス人権問責法 Taking Stock と題したオンライン交渉会を催しました。共同議長のジェームス・メカーバン下院議員、クリス・スミス氏が新疆ウイグル自治区に加えてチベットでも弾圧が続いていることに言及しました。2014年以来の欧米首脳会談では EU とアメリカは中国のチベットにおける人権侵害について共通の懸念を表明しました。米国国際宗教の自由委員会が4月に発表した2021年年次報告書では、中国政府が今日に至るまでにチベット仏教に対する広範な統制と抑圧を続けていることに言及しました。国連の専門家グループは、東チベットのアムドのアバで行方不明になったチベット人僧侶ゴシラビアス氏とリンチェン・ツルディム氏の事件について中国に共同で質問されました。国連恣意的な公金作業部会 WGAD Working Group on Arbitrary Detention は、中国に対してゴシラビアス氏の所在について緊急に情報を提供することと、リンチェン・ツルディム氏の逮捕、拘留、判決の法的な根拠を求めることを伝達しました。ストラスブラーグの欧州議会は、チベットで進行中の労働プログラムの報告に重大な懸念を表して、外交官やジャーナリストがチベット地域に自由に出入りできるように要請しました。米国下院のナンシー・ペロシ議長は、米国議会対中国委員会が開催した北京冬季五輪に関する公聴会では、中国の人権侵害について証言しました。今年6月、チェコ上院は中国によるチベット人、ウイグル人などに対する深刻な人権侵害を理由に、2022年冬季五輪のボイコットを政府に求める決議を釈放しました。英国下院議会では、オリンピックの外交的ボイコットを求める申し立てを承認しました。アメリカ合衆国、カナダなどの国々が外交的ボイコットを宣言して、インド、オーストラリア、リトアニア、コンゴ、ベルギー、デンマーク、
エストニアなどの追随しました。日本の国会はチベットなどの占領地域での人権収容上の権利侵害に重大な懸念を表し、中国を非難する決議を釈放しました。中国は昨年、中国共産党創立100周年を迎えました。ベンバーズリン主席大臣は、指導者が当事する人たちの福祉を顧みない状況では祝うべきことは何もないと述べました。昨年、ソーシャルメディアに掲載された動画では、中国政府がチベット人を支配して彼らの権利と自由を軽視している行為がまだも見受けられました。チベットの首都ラサでは、チベット人が撮影したこの動画は、中国の支配下にあるチベット人の深く気づいた感情を映し出しています。昨年12月、アメリカ合衆国のアントニー・ブリンケン国務長官は、オルザゼや国務次官民間安全保障民主主義人権担当をチベット問題特別調整官に就任したことを発表しました。方法は、祝電の中でゼヤ次官がチベット人の状況改善に向けて大きく貢献してくれるだろうとの期待を表明されました。ベンバツリ出席大臣とチベット文明議会の憲法ソナムテンペル議長は、ゼヤ次官への復電では、チベット問題に具体的な解決をもたらすためには、特別調整官として共に協力していけることを期待していますと述べました。さらに、インドチベット議員フォーラム API-BFT は、チベット議員団体の地道なロビー活動の結果、昨年末復活されました。はい、これで今年のトップ10ニュースは以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。皆さんにとって今年も健康的で良い1年になりますように。はい。